はい、どうもこんにちは、ミカスです。2017年もね、そろそろ終わりに近づいてきているような、今日この頃なんですけども、クリスマスが近づいてくると結構街中というかね、まあ街中でクリスマスの飾り付けがしてあったり、個人のお宅でも庭の照明、ライトアップなんかいろいろあるじゃないですか。電球いっぱい散りばめてみたりとかね。で、そういうのが好きな方向けに今日はね、これ面白そうと思ったんでレビューさせていただくことになった商品があります。今日紹介する商品はこちらでございます。はい、プロジェクターライトでございます。プロジェクターライト、これはね、なかなかお手軽でいいんじゃないかなと思うんですけど、まぁ、ちょっとね、詳しい中身自分もまだ見てないんでね、これから一緒に見ていこうと思います。さあ、どんなもんなのかな。こんにちは。おっと、結構でかい結構でかいぞこれ。手のひらサイズというかね、まあかなり大きな商品でした。早速じゃあちょっと出してみましょうか。まずはこれね、地面にぶっ刺すやつですね。なんか三脚穴みたいですけど、ちょっと小さいネジが、ついてるぶっ刺す杭。そして本体ね、本体いかついな。これなんか鍋の蓋みたいなやつで、電源は 100V です。で、これが本体なんですけども、ここのステーを固定することで、向きはね、自在に変えれます。で、ここね、ヒートシンクですね。熱くなりそうです。で、レンズでございます。プロジェクターライトね。で、フォーカス伸び縮み、取れた。あ、なるほどね。もうじゃあ行っちゃいますか。これね、磁石でこうくっついてるんですけど、このプロジェクターライト何をするかっていうと、これなんですよ。ここ中に絵が描いてあるの見えますかね。実はこれをね、照らし出すんです光の絵の光、なんて言ったらいいのかな、まあ絵を照射してくれるわけですよ。そしてこの絵を変えられるんですね。なので、その自分の家の壁だったり、庭、芝生の上だったりとか、そういった部分をデコレーションできるプロジェクターライトになります。斬新ですよね。なんかその、まあそのクリスマスシーズンにね、このサンタの絵だったりとか、そういうのでね、庭のイルミネーションにこういうのを追加してあげても面白いし、もしくはなんかイベントの時にね、アスファルトをこれで照らしたりしても面白いかもしれないですね。はい、ということで、このまずね、この絵の付属品がハッピーニューイヤーだったりとか、まあいろんな種類がついてくるわけですよ。これを変えることで、絵も変えられると。で、ちなみに変え方が簡単で、スポッて回して撮るだけ、回して撮るだけです。非常に簡単。はい、でさらにですね、こういうのがついてきます。これが今のね、絵の別バージョンが、うわすげえな、こんなにね、こんなにいっぱいあります。あ、かぼちゃでハロウィン的なのもありますね。もともと書いてあるシート、これ自分でハサミで切って使うタイプ、それから透明のタイプもあるんで、自分で絵も描けそうですね、これ。なるほど。そして、付属品にですね、これがついてきてますんで、これに挟み込んであげると。ちょっとじゃあね、やってみましょうか。さ、どれにしようかな。じゃあちょっとね、クリスマスもね、これから近づくっていうことで、リースにしようかな。リースね、ちょっとこれをやってみようと思います。できるかな、できる。これ著作権大丈夫かこれやめとけ。まあ、とちょっと雑に切って、で薄くね、黒く線がついてるんで、丸くね、多分それに合わせて切ればいいっていうことなんだろうな。まずいぞ。さあさあ、なかなかね、丸く切るの難しいですね。ちょっとギザギザになっちゃってますけども、こんな感じで丸く切ってと。そしてこれをこれね、挟んであげるわけですかね。
こう中にフィルムセットして、でこれを内側にパチッと、うん、そんだけでいいみたいです。つきました。でね、このマイナスドライバーのようなものもついてきてるんで、これを使ってこう外すのも簡単にね、外せるようになっていると。はい、ちょっとね大きかったんだな、これな。今度はバッチリだ。では早速ね、ちょっと照らしてみようと思います。まずは本体をね、ちょっと設置しましょうか。まずこの鍋の蓋みたいなやつは、これ台座で、ここに本体をこう乗っけるわけですね。で、乗っけてネジで止めると。こういうことですね。これで一応自立します。自立した上で角度を変えても大丈夫ですね。あとは好きな角度でこれをギュッとね、横の蝶ネジを、締めてあげれば固定になると。で、フォーカスなんですけど、ここにねフォーカスって矢印がついてて、これをこうグーッと伸ばしたり縮めたりっていうので調整できるようになっています。はい、夜だとちょっと説明が映らなくてできなそうだったんで、まずちょっと機能的な部分で補足なんですけど、これね中にスイッチがあるんですよ。このスイッチを右側にやるとつきっぱなしで、左側にやると6時間のタイマーっていうことになってます。でこれつけるとこれ回転するんですよ、絵が。で回転の速度を早っこうゆっくりにしたり速くしたりすることができます。ではちょっとまず壁にねどんな感じなのか照らしてみましょう。さあスイッチを入れました。じゃあこれがどんな風に照らされてるか、まあ家の壁でこうです。いいじゃない、これすごくいいじゃない壁で絵が回ってる。これね今明るい部屋の中でこうなんで、これ夜外とか壁照らしたらいいんじゃないですか、これ。じゃあちょっと夜を待ってみようと思います。さあ、今ね、家の壁に映してますけども、夜になったんでね、ちょっと照明を落としてみましょう。こんにちは。おー、いい。すげーいい、これ。なんつうのかな。真っ黒いところにね、バッとね、絵だけが浮かび上がってる感じで、ものすごくいいですね、これ。じゃあちょっと外持ってってみましょうか。庭に映るかな、うちの人工芝にちょっと照らしてみようかなと思います。さあ、今ですね、実はこれね2階からうちの1階の庭、人工芝めがけて照らしてます。だから、ちょっとね、分かりづらい映像で申し訳ないんですけど、幅的には2メーターぐらいの大きさになってますね、2階からやると。だ結構大きいんですよ。でこれちょっとね、隣のアパートの駐車場に向けてみましょうか。さあちょっと、隣の車ごめんなさい、ちょっと隣の車ごめんなさい。わかりますか、大きさこんな感じですよ。使えるなこれ。でタイマーついてますんで、つけっぱなしにしてね自動的に止まるようにしたりもできるし、まあ今サンタですけど、これイベントに合わせてねいろいろ絵変えてみるのも面白いですよね。ちょっと変えてみましょうか。さあさっき切り抜いて作ったリースでございます。ちょっとリースだと真ん中何もないんで、なんかちょっと物足んない気がしますね。こんな感じでね、いろんな絵がいっぱいついてきてますんで、もしくは自分でなんかね描いてもいいだろうし、使い方がね結構豊富にあるんじゃないでしょうか。ということで今日はねプロジェクターライトの紹介でした。以上です。じゃあいいね。さあいかがだったでしょうか。もしよかったらね、こちらも登録お願いします。